僕はモザイクの向こう側に行きたかったから。もう一回出していいんですか？日本のことわざで「しないは泥棒の始まり」っていうの。それ本当のことわざですか？何回でも見たい。何回でも見たい。ハロー皆さん、ジュンラブジョイです。皆さんこの方見たことあるんでしょうか？はい、誰ですか？行く森林健人です。行きます。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。すごい人来ました。もう夢で夢ですよ。夢で夢ですか？夢で夢、ベリベリフェイマスですよ。いやー、そんなことございません。海外の方でもあの方見たことあるよねって今。本当。イエス。嬉しいな。嬉しいよ。はい。じゃあ今日はですね、このすごい男優さんですね、森林源人さんにいろいろ聞きたいですよ。はい。ぜひ最後までご覧ください。じゃあ早速なんですが、なぜこの業界に入ったんですか？僕はモザイクの向こう側に行きたかったからと。迷子ですか？はい。迷子になったんです。人生の迷子になってる時期があって、20歳の時にね、20歳の時に、将来どうしようかなとか、いやこのまんまいてもなみたいな大学生だったんですけど、大学通ってたんですね。そうで、なんか将来の展望もあんまり明るく描けないなみたいになってる時にエロ本を見てたら男優募集っていうのがあって、でそれまでもずっと見てたので、もう大好きだったので、でも男優になるなんていう発想はなかったんだけど、男優って募集してんだっていうのを知ったのよ。そうなんで自分は男優になれないと思ってた？当時の源氏君で、働く人はなんか悪い人、わかる私も思ってた。アウトローな人たちがいる業界だろうなと思ったから、僕の周りにそういう人たちがいなかったから、だから知り合いもいないしつてもないし、だからもう本当にどこにその扉があるのか分かんない状態だったね。で、募集してんだ、これだったら僕でもアプローチできると思って応募したのよ。応募したら当時はね、ぶっかけが流行ってたのよ。知る男優の。そう知る男優ですっごいもう本当に流行ってて、100人とかそういうぐらい集める時代だったのね。今の時代でね、そうありえない。ないよね。今の時代10人とか15人ぐらいだけども100人だったのよ。スタジオでのもう満員電車みたいで。そうだよ。すっごいね、臭いのよ。別にみんなちゃんと綺麗にして現場に入ってるんだけど、やっぱりそう人のね匂いが、おっさんの匂いが臭いのよ。うわーって異様な匂いで、だけどもそこに行って女優さんを見るわけだよね、初めて。目の前めっちゃ興奮した。すごかった。元気ボーイ。そうで、最初の現場からできたしできたのよ。でこの2つがクリアできると、とりあえず「君いいね」ってなるのよ。褒められた？褒められた。その100人の中で。そうゲルさんナイス。それでこれ僕才能あるのかなみたいに思って、そこからじゃあ男優をちょっといろいろ頑張ってみようって思い始めた。だけどもまだ大学生やってたし、なかなかこの男優一本にならなかったんだけども、現場を何回かこなしていく中で黒田くんってね、クロちゃんに会ったのよ。で純ちゃんのにも出てたけど、クロちゃんに会って、その時はクロちゃんがする役で、僕は足の役だったのよ。足でかれて出すだけだったんだけど、足でかれて行くってねいけたんだけど、それをね監督、カメラマンがね取り逃がしちゃったのよ。それでもう一回出してくんないって言われて、ギャラプリーズ。いや言えない？じゃなく僕は、もう一回出していいんですか？モンスター。それでもちろんっつって、それでもう一回その足でしてもらって、うわーって、僕足好きだから、そしたらクロちゃんがね「君すごいね」っつって「もっと本格的に男優やんないよ」って言って「いやでも僕どういうふうにやっていいか分かんない」っつったら「紹介してあげるよ」っつってクロちゃんが紹介してくれて、男優の仕事が増えてって、もう大学に行けないぐらい忙しくなって男優一本になった。怖くなかった？その大学生だったから、いや最後までやった方がいいとか、ちゃんと卒業した方がいいとか思ってなかったんですか？やっぱりね、もう本当に撮影現場に行って、最初はそれこそ知る男優だから、女優さんとまともに喋ったりとか、それこそなんかできないけど、とにかく
モザイクの向こうが見えるっていうのがまだ目がそこ何もないよ、いいよ、服のまま。やっぱねそれがね嬉しかった。当時はさどうしてもそのモザイクのないところを見ようと思うと、違法なものをね手に入れなきゃいけなかった。そうね。裏ビデオとか、裏本って呼ばれるもので、それはなかなか手に入らない。たまに草むらに落ちてたりするんだけどいや本当にいやそういうもんなのよ。でもねないからどうしても見たい。見たことある。もう4回ぐらい共演したことあるよこの野郎。いやでもねこれちょっと話ずれるけども、いいよ全然。女性器というのは記憶できないんだよ。だから何回でも見たいのよ。顔だったらさ、1回会ってさ「純ちゃんってどんな顔してんだっけ?」って言ったら思い出せるでしょ。でも女性器ってね何回見てもね思い出せないの。だから僕ね純ちゃんのあそこ思い出せないのよ。ほんとでこれはなんでなのかというと目がないからって言われてるのよ。ここが目。そう一つの目ありますよ。一つの目はあるけども、でも目があってだから表情が、まあないじゃん。でもこれ聞いたことない。面白いけど男性器は思い出せるかな。なんかやっぱり顔の方が覚えてます。そうでしょ。顔の方が覚えてる。だからより男性器の方がまだその外側に出てるから分かりやすいかもしれないけど、女性器は特に思い出せないから、だから何回でも見たい何回でも見たい何回でも見たいでもそれ嬉しい。女性本当？いやそういう意味じゃないですよじゃあ No! V 撮ってるんじゃなくてインタビュー。そうですね。はい本当のになった前、なんかこれ失礼かもしれない。女性を行かせたことあった？行かせたことなんてないよ。童貞じゃなかったけど、素人の人とは3人ぐらいだったかな。あとは風俗の人で、風俗でもお金がやっぱさ学生でないからちょんの間って言ってね。それ知らない。ちょんの間っていうのは本当にちょっとの間だけって書くんだけど、ちょんの間ってそこで本当に15分で1万円みたいな風俗があるのよ。高い。1万円で。でもねやれるのよ。OK。本番。わお。それあれって知らなかった。あるのよ。日本はねでもねもう今ないかな。僕は横浜出身で小金町っていうとこがあって。知ってます。知ってる小金町。知ってます。なんで？横浜一番住みたかった。本州の中では。本州の中で小金町なの？No、横浜で小金町っていう町があって黄金町って書くんだけど、でそこは歴史をたどると赤線ってね、昔日本の政府が OK している売春街があったのよ。今はない。でそれは戦後に廃止されちゃったんだけど、赤線廃止ってねなっちゃったんだけど、でもそれが名残でさ残ってんのよ。で今はもうなくなっちゃった。21世紀へ入ったぐらいでなくなっちゃったかな。でそこに自転車で50分ぐらいかけて行ってで15分1万円なんだけど、これ純ちゃんに話しても仕方ないけど、好きだよ。これ知らない。値切れるのよ売れてる人はね、人気のあるそのちょんの間のお姉さんはやっぱそれダメなの。もう1万円は1万円なのよ。だけどもこういう長いねストリートがあって、で端っこの方にいるのはちょっとおばちゃんだったり、何か体型がねちょっとスタイルがいいという感じじゃなかったりすると、一応ねそこのルールでは8,000円までね下げていいんだって。だけども僕は交渉して6,000円まで下げたね。6,000円で一発やれるっていう風俗はないのよ。だからお年玉貯めて、もう夜な夜な自転車で変態つかどうしてもやっぱやりたかった。でもね15分だとじっくり見てられないのよ。確かにもう向こうにね仕切られちゃってはい脱いで、ゴムつけて入れる。いや私燃えない。やだ。でもね学生だからまあいいの。もうおっぱいがあるとかねしてるみたいな良さがあったんだけど、それにまあ僕は熟女好きだから年齢の高い人ね好きだった。10代1819だけど50ぐらいの人でもわーだったのね。そう熟女が好きって本当にあれ好き。私ね熟女好きなの？いや森くんのインタビューかもしれないけど、私前彼氏熟女すごい好きだったけど、初めてその彼の家に行ってベッドの下に熟女じゃなくてババのババアね。ばあちゃんばあちゃんねのもう出て、私
グランマ。グランマ。うん。それも好き？グランマはオッケーオッケね、やっぱね、僕の中でボーダーはね、オッケーオッケー。白髪なんだよね。あ、私それ好き。グレイヘアはあんまりねそそらないのよ。おお、ちょっとだけ。アメリカで熟女はちょっとそのミルフ。そうだよね。ちょっとだけあってそれはエロいってみんな言ってる。でも僕も42になってで今グレイヘアって流行ってきてるじゃん。でだから40代でも50代でも白髪染めしないでグレイヘアのまんまの人が増えてきて、アメリカもそう。だからちょっとねいける気がしてきてる。あ、オッケー。パワーアップ。新時代。すごい人。だからまあちょっとね話を戻すと、その前はもう風俗では小金町でちょんの間で100人ぐらいは多分してた。イエス。でもあんまり見てないし行かせたこともないし、てかそもそも前戯は全然してなかった。15分しかないからちょっとね。あと1万円だからすぐ自分が解放しないと。そうそう、6000円ね。ね、ごめんね、6000円。割引いただいたね。そうそう、割引。はい。じゃあちゃんとした男優さんになって知る男じゃなくて自分の男優としてのデビューはどの現場でしたか？それは思いがけず、最初知る男優でやってたじゃん。で知る男優でやってって知る男優だけだとなかなか男優としての成長ができないって言われたのよ。だって自分で出すだけだから。確かに。で、現場のことを覚えるために AD をやれって言われたのよ。おわお、いきなり？だから知る男優兼 AD なのよ。わお。で現場に行って、朝 AD だからさ制作の人と一緒に入るでしょ。それで自分の出番だけ男優やって、片付けとかは AD の仕事をするっていうね。すごい期待されたんじゃない？それすごいよ。 AD ってそうかな。いや今もでもいるよ。あ、でもいるなんかこの人と後でそうそうやるよみたいな。よろしくって。そうそう。でそれでね、たまたま絡むはずだった男優さんの調子が悪かったのよ。たまあるある。そう、その人が2回する予定だったんだけど1回目のでうまくいかなかったから、きっと2回目もうまくいかないだろう。だったらうまくいかないんだったらお前やってみるかってもう僕で1回出してたんだけどやってみるってチャンスをもらったのよ。そしたらできちゃったのよ。わそう。それでその時に初めて絡んだ女優さんがもう、名前も覚えてるけど西澤麻里さんっていう人妻女優さんで結構数がね出ている人だったんだけども、その人に終わった後に「あなた本当に初めてなの？」って「初めて今日撮影でさせてもらいました」って言ったら「いいわよ」「いいわよ」いただいた。で「あなたのねタカさんみたい」加藤タカさんわかる？だからもうその頃当時のトップ男優のタカさんと同じなんだってことだけでもう自信ついちゃって。でしょ、その言葉で。そうわお。それからちょびっとずつオファーをもらった時にも「絡みしたことある？」って聞かれても「あります」って言えちゃうようになるから、でしょ、だんだんとそこで増えていく。よかった。でちなみに自分はその男優になった前、自分の大きいって知ってた？知らなかった。わお。知らなかった。それすごい。初めて見た時にでかっと思ってビッグ。覚えてる？覚えてる。おっぱいだったかな、あそこのスタジオラブホみたいな部屋。そう鳥の早稲田ね。そう一番好きなパケ。あ、そうなんだ。そう自分の中では。でもなぜ覚えてるっていうのは、メイクさんがずっと森くんの話してくれた。自分はされたことないんですけど、あの子ってさ、あの男優ってさめちゃくちゃうまいらしいよ。誰だろう？誰だろう？言わないよ。メイクされてない。純ちゃん苦手だよね。でも多分今日で好きになるよ。で、うまいよ。私苦手けどうまい。くんに苦手ってどういうことなの？罪悪感感じる。やっぱそのちょっとトラウマある。海外ではされたことないし。それ嫌悪感はあるの？なんか汚いとか？ずっと汚いよ。汚くないよ。いや、わかる。私めちゃくちゃ舐めてるよ。自分の前彼女とか。私分かってるよ。最低の男たち。そうしてくれない男はもうしなくていいと思います。私別にいらないけど、汚かったらもう入れないでしょ。それにさ、だってはしないのにさせるでしょ、そのね。何それ。それで日本のことわざでしないは泥棒の始まりっていうのが。それ本当のことわざですか？外国人に騙されない。いや覚えといていいよ。し
しないは泥棒の始まり。泥棒の始まり。あ、でもいいね。ルパン三世が言いそうなことわざ。モンキーパンチ怒るっつうの。もう死んでしまったから。はいお疲れ様で。はい失礼なこと言ってるルパン三世の大ファンなのに。はい、そうやばい、なんです面白い。やばい、テレビ出てもっと出て。いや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 、超面ね白い。まあエロい話ばっかですけど、はい私、もその人です。じゃあ、うん、ちなみに何年ぐらい何やってるんですか。今ね22年丸々経って23年目です。お前が私の年齢と近いよ。本当本当に。わあ、若そう。いやいやもう42だから、うん。きっとこれがアップされてる頃は43年になる年だろうから、いやもうあっという間よ。大丈夫、若そうから大丈夫。日本人ってみんな若そうから、ノープロブレム。白人すぐすぐ履けちゃうから。残念。じゃあ、うんその20年以上の中では、うん何か現場で驚いたこととか、まあ失敗でもいいし、うん何かありますか？男優でやっぱ失敗っていうと一番はやっぱ立たないだよね。いやー、たちまち嫌い。あれ？たちまちないよ。あるのよ。なあ。純ちゃんはないよ。なあ、毎回現場来るときに。にも挨拶するときにもハロージュンってハローチュンなんつってないよ。もうこの前ショートパンツだったけどもう、うんブッだっていやーもうねそれはやっぱり女優さん次第だったり、あとは現場の雰囲気次第だったりするのよ。わかるわかる。で昔はうん、もうそれこそ僕が始めた頃ってすごく怖いスタッフがいっぱいいたのよ。なんか昔のイメージちょこちょこ聞いてるけど、照明さんとかカメラマンさん怖くて、もうそういうレベルじゃないのよ。例えばをされてるじゃん。でをされててカメラマンがさこういう風にさ主観のアングルに入ってくるでしょ。でその時にさ自分でさ高めたいからさ、発射に持ってくためにね、舐められててこう見ようとしてこういう風にさ下を見たのよ。でこういう風に見ると多分カメラマンからすると僕のこの頭が邪魔になるから、こうやってクッてされてる最中にさ頭を掴んでグッてやってね。興奮するかも。いやもうそれで泣いちゃうわけだよね。そうするで泣いちゃってさたちまちになると「早くしろよ」って言われるの。お前のせいだよ、私の髪を引っ張った。そうそうでもそんなことは言えないじゃん。まであとは絡んでいる最中にねベッドの上でマットレスが引いてるだけの現場だったんだけども、絡んでてで照明をね僕が、背負っちゃったのよ。つまり女優さんに影を作っちゃったの。そう、それ大変。でもさ分かんなかったんだよね当時。でそうしたらカメラマンが突然カメラを置いてね、マットを持ち上げて、自分が上に、そう僕も女優さんも乗ってんのにマットを持ち上げてボーンって投げたのよ。何子供みたいな。それで「はい」ってびっくりするじゃん。でなんで投げられたのか分かんないんだけど、そしたら「早くやれよ」っていうね。女優さんも怖がるよね。そうそう。いい作品撮れない。でもねそういう人が昔はいっぱいいて、だから立たないとかね、いけないみたいなことがいっぱいあったよね。その昔なんかちょっと悪い人多かったけど、今の業界と比べて良くなったと思う？それとあんまり変わってない？その人たちはさ、なんだろう、いい言い方をすると職人なんだよね。俺はいい絵を撮りたいんだ、いい光を当てたいんだ、それを邪魔するなよっていうね。でも今の人たちは多分純ちゃんが会うスタッフさんたちはエロいものを撮りたいよねなんだね。だからやっぱ空気感が変わってくるんだよね。楽しく。そう、昔はやっぱ映像としての完成度を高めたいから、だけども今ってさ機材のさ性能が上がっちゃったからさ、照明がなくても音声がいなくてもとかね、なんだったら iPhone でもさ撮影もできちゃうぐらいじゃん。たまにだから少人数になってくる、よりプライベートっぽい撮影になっていくから、男優としてはをしやすくなるよね。よかった。昔はだから本当怖かったし、あと女優さんに嫌われるっていうのも結構あって。今こんなに愛されてるのに。いやそんなことないよ。だってそんなにね昔じゃないよ。3、4年前ぐらいよ。じゃあ嫌われる理由は？嫌われる理由は分かんない。監督を通して言われたのはEXILE みたいじゃないから。まあでも嫌いになるまでではない。でもね、女優さんと初めてのデビューの女の子で、で監督がねサプライズで挨拶をさせないでいきなり団員を登場させますってね。それで僕がじゃあ初めましてって入っていったら、
女優さんの顔がさもう曇ってるわけよ。なんで？でもそれは最初さ緊張してるからかなと思ったの。 OK。でもやっていくとどうもなんかちょっと体がこわばってるし、キスしても何かうんって口を閉じてるしね。 Why？ でおっぱいまで舐めたら泣き出しちゃったのよ。 No baby なんで？でそれで監督が聞いたらもっとかっこいい人がいいです傷ついた。そうでもそれで僕はゲラウよ。もう会社にゴーホーム。No まあ女優さんやっぱり大切けどね、うんじゃあちょっと自信をもっと増やすためこのスタジオで、前サリーナちゃんインタビューした時、まあ名前ちょっと変わったけど、前は黒川サリーナちゃん、インタビューした時に桃永サリちゃん。そう桃永サリーナちゃんをインタビューした時に森くんのこといっぱい話してくれた。もう本当に大好き一番好きな男優。私その質問しないよ。一番好きな男優さん誰ですかってなんかクレームになりやすいから基本的に聞かないけど、サリーナちゃんから話してくれた。でサムネも森林源人大好きな女優さんみたいな感じになってる。だからねああいう可愛い子が言ってくれるなんて本当にね、ちょっと赤くなってる。嬉しいちょっと赤くなってる。それ嬉しいよね。だってさ、いやないでしょ。超人気よ。そんなことないよ。めちゃくちゃ人気。それいやでもね褒める理由ないよ別に。いやもうでもね本当にね、やっぱりそういう、辛いこともあったね。あとは失敗とか辛かったのは、一徹ってわかる？わかんない。一徹釣り違うシルクラボはわかる？ Yes。シルクラボのメイン男優だった一徹っていうイケメンの男優がいて、名前だったやばい。そう鈴木一徹ってで、一徹っていう名前だけでやってんだけど、一徹とった時に、一徹はイケメンなわけよ。で一徹のことが大好きな女優さんだった。で僕とでもだからさしなきゃいけないんだけども、一徹としかキスしないのよ。すごいなんか人気めちゃくちゃあると思ってたけどすごい。でもさそれでさこっちもさっていうさ設定だから、絵を作ろうとするわけだよね。つか順番にキスして2人で一緒におっぱい舐めてとかね、そういうのをやるんだけども、キスしようとしたら、もう僕のかたくなに向かないのよ。ごめん笑っちゃいけないけどもう自分のイメージと全然違うから。いやそれでだって一徹とはキスしてるでしょ。で僕だからまあって思いながらその下の方に降りてってお尻をね触ったりとか下半身の攻めに行こうとしたら蹴られたのよ。ちょっと女優さん真面目にやってほしい。ごめんなさい。やっぱ男優さん選べないからちょっと。選べるでしょ。いやでもそれで迷惑かかるから、まあ純ちゃんどういう男優さんが好きですかってそれ名前出すけど、よく言われるとあいつダメ。誰なあじゃあカットするけど。なんで？たちまち多いから立てないから年齢的に。じゃあその名前は置いといて、立たない男優なのに純ちゃんが好きな理由はなんで？現場の雰囲気が良くなるし演技うまいからいい作品。私いい作品撮りたい。ユーザー、購入してくれる方が楽しめる作品作りたい。私のプライベートのじゃないからね。でもじゃあプライベートのだったとしたら違う人をキャスティングするよね。でも私の好み、次元大介みたいな人いないよ。次元大介みんな多分脱毛してるだろうさ。ボーボーの方いない。そう、イエスイエス。じゃでタバコを吸ってそうな。タバコ偽タバコで OK。偽タバコなんだそれは。臭いからなんかイメージだけで雰囲気で OK。次元なんかめちゃくちゃ臭いでしょ。いや絶対臭い。いや多分シャワーあんま危ない。やばいモンキーディファンシーからクレーマー。そうだよ。すごいクレーム来そう。シャワー浴びないは僕言ってないからね。言ってます。だって泥棒でしょ。シャワー浴びるその秘密基地にシャワーあると思う？いやインタビューしたから。インタビューに戻しましょう。はい。デビューしてから何人ぐらい女優と絡んだことありますか？年間500現場ぐらいやったね。もっとパイン食べてくれよって言う。パイン？男優になりたいと思ったらすぐ行動。わ